打ったカッキンさん。来週は全日本大学駅伝です。イエゴン・ヴィンセントの倒し方を教えてください。ヴィンセントやばいな、ストライド。ストライドやばいな。マジで。ただやっぱ弱点はあるわな。やっぱ駅伝の時だから、ヴィンセント駅伝の時は弱点あるわな。基本、スタートラインについて、前の走者は待つからな、絶対ヴィンセントにこうやって待って、来たっつってこうやって、はいっつって次俺だよ、ヴィンセントだよって呼んで、で、たすきが来たら受け取りますから、こうやって必ず。必ずこうやって後ろから受け取りますから、お前何後ろ向いてんだ、ドーンっつって。俺とやるっつってんのに、たすき受け渡してる場合じゃねえぞっつって。後ろ向いてたすきもらってる場合じゃねえぞっつって。ゴーンですよ。これでいけるんですね。すいませんね。申し訳ないです。そうだって。あと少し。もう終わりますよ、本当に。